どうもー、ジョンです。宿題は最初の1週間で終わらせるジェイク。それはやばくね。ロナウド。三畳半です。やっていこうと思います。バックフォーブラッド。ここに回復あるから回復使って、俺ツールキット落としたから足りなかったらそれ使って。お、サンキュー。それで回復しちゃおう。自分もね、このさ、回復してほしい。T5 グレネードって何？この T5 グレネードってやつが、大丈夫大丈夫です。こっちにもあるよ。どこ？お、いっぱいおるやん。やば。これがリドゥンを弱体化させるのよ。そうそう。だから持てるだけ持った方がいい。あー、これあれなんだ。フラグ4つ落とした。うん。だからもうオフェンスアイテム。ペラペラになるから、ボスでも。そうそう。マジでペラペラになる。マジで強い。やば。7歳の苦労が。そう。楽勝やん。ちなみにザコはね、もう一発。さあ、ここにいりゃいい。ここにいればいいの？ああ、そういうこと？うわ、すごっ。なんかでも、かわいそう。愛着湧いてるやん。ゾンビに愛着が湧くもとのもとは人間だったんだろう。まあね。お、意外と強えぞ。こいつ死なねえ。こいつ死なねえ。あー、違う、あっちじゃねえや。これさ、あー、無理だろうか。なんや。このトラック動かせんのかなと思ったけど、無理か。ああ、ここは普通に落ちていくパターンだ。落ちていくパターンね。あー、ダメージ食らうと思ったら食らわない。てか、ところどころに、ところどころに起きてんだ。青が来た。投げりゃいいんだろ、こいつを。弱体化させた上で、そうするとめっちゃ削れる。うわ、すごっ。何もう。やばい。なんだ今まで何だったんってな。マジで。ロナウド回復してたよね。うん、あれ？いや、あれさっきのさ、あいつとタイマー張ってたからでしょ。あいつ全然死なねえやんとか言って、それでずっとダメージ食らって。世界タイトルマッチしてた。そこまでのレベル？うん、だいぶ強かった。ジェーマー。あっちか。もうこれだけでいいや。そう、もうこれだけで勝てる。まあ、ザコゾンビはそう、特集がね、さすがに弱体するくらい。そう。あ、痛い。やばい。ああ、大丈夫なんかい。ネストがある、ネスト。そっち行く？レスト。どこ？こっちの方行こうか。どっち？あっち？うん、こっちのネスト。そっちの方が遠くない？どこ？遠いか。どこ？右、入って右のところ。入って右。こっち？こっち？あー、いけ。おい、まあ気持ち悪いね。あれね。そう。うわーい。清瀬マジで心臓に悪いよ。ビビるな。ビビる。マジでビビる。
動画また来た。フラグ立てるからや。ちょっとえぐいちょっとベクターのエピックある。いや。ベクターのエピック落ちてる。あ、痛い。ベクターのエピック。あ、それはいいや。ありがとう。あべ、拾っちゃった。ベクター拾っちゃった。あ、いやそっちが。ネスト、新たなネスト。こっち行こう。こっち。ジムめっちゃそうダメージ食らってる。Thanks, Charlie. You want to be fixed up or not? Thanks, Hoff. OK、ジム全開。じゃない？不屈の勇気。オーガオーガ来ました。 Aren't you scared? やれ。あいつのペラペラだ。めっちゃ減った。早すぎ。やばいな T5。強いよなあいつ。絶対人体に影響ありそうだよ。ねえ。ゾンビにこんだけ影響力あるのかね。人にも普通にあるよ。感染源に対してあれなのかな。You ran out in front of me, and this is my fault. 感染源にはある。Fuck. P5 ある。ナイス。あとはまずいやつ。ナイス。いいよ。おら。よし、ストーン返していくんだ。 Sensitive to you. ナイス。 Simple terms, we're fucked. おいい。これだけか。ダイヤが多いな。もう一個伸びてんね。オーガで後ろキラッキリよ。危ない。ナイス。 Need that. うわー、いて。あれ、ネスト破壊されてない？ネスト、あともう一個先にある。それはまだ壊せない。まだ壊せないの？あれ、一本まだこれ繋がってるじゃん。ああ、これね。そう。If I'm lucky, it'll leave a scar. 行くで。あ、こいつか。はい、来たはい、ナイス。あとは最後真ん中のやれば終わり。おい、ジェイクナイス。助かる。あと1個。 What's that? あと1個。あと1個あっちか。ラストネストをね、返しに行きましょう。Something's not right here. ウィー、まず1箇所と。あれもか。こっち壊していくよ。ウィー、よろしく。オッケー。オッケー、破壊完了。あとはインテルある。あとオーガ。 Stack the deck in your favor. いや、あるじゃんこいつ。やるじゃん、何もできない。誰か。ほら。ロナウドどこ行った？オーガ来てるね。オーガ弱体化してる。いけんで。うわ、めっちゃいった。ナイス。はいよ。早いな。ロナウド回復するよ。I don't サン know. キュー。終わっ終わった。 I'm afraid, my friends. おっとクリアだね。クリア。ってことはた。なんと次回。ムービーだ、うんこしよ
なんでなんでうんこすんの？パート1の時の回想。海藻。エアコンの温度上げようか。それもや。海藻。あれエアコン届いた？エアコン届いた。安いやつ？安いと思う。うん。俺もエアコン欲しいな、本当に。工事業者の人来て工事できるかどうかわかんないって言われた。マジで？エアコン届いたのに？うん。どうすんねん。何が問題だって言われる。じゃあちょうだい。エアコン用ちょうだい。引き取るよ俺が。エアコン用のコンセントの配線を新たにやらなきゃいけないのと、ダクトを最上階から最1階まで伸ばさなきゃいけないから、下手したらエアコンの2倍ぐらいのお金かかる、工事に。マジで？もう無理やん。いやでもやってくれるなら出す。うわ、ビオランテだ。よしなんて。おー肩強い。肩強いよな。もう死んだ。これムービーについて触れない方がいいよ。みんな見てるシーン多分違うから。パート1で学んだやん。まあ確かに。ジェイクだけ早いんだよ。そうね。回線と PS4 のスペックと人間のスペックが高いから。434、38。401、19。609、35。それではバイバイ。最終回をお楽しみに。最終回になればいいな。バイバイ。バイバイ。じゃあね。何回最終回やることか。